知らない明日間に合うの、はい、そうなんだ。はい、とりあえずじゃあ山地獄、海地獄目指して歩いていきたいと思います。ただ自撮り棒を忘れて、自撮り棒が欲しいね、自撮り棒が欲しいです、まあ、とりあえず全部で8個の温泉をスタンプで、温泉じゃねえか、地獄8つの地獄を、制して、まあ、万が一地獄に落ちるようなことがあってもね、この感じで万が一地獄に落ちるようなことがあってもね、もう先にね、下にしとけばなんとなくこう、見当つくからね、うんうん、今んとこはね、ワニとこがいたの、今んとこはワニのとこですか、うん、タヌキよりもワニ、タヌキいったか、かまど、うん、かまどタヌキだったけど、タヌキ要素ゼロだったね、ゼロだった。で、鬼地獄は逆に鬼要素がゼロだった、ね、そう、カメ、カメ鬼要素ゼロ、カメカメワニちゃん、カメワニちゃん、カニって言うけどね、カメカニワニ、あ、山地獄いっぱい動物いるとこだ、また後でまた後で、はい、さあ、ということでここが山地獄、はい、山地獄にやってきました。とりあえずね、入ってすぐ、サボテン、入ってすぐサボテンですね。さあ、行きます。あるやん、よし、スタンプ、オッケーです。全然薄いね、これね、全然薄いね、これね、薄いけど、オッケー、はい、温かいのかな、血が、そうだね、地熱が、うん、地が温かい、地熱がね、地熱が温かいから、やっぱこうやってサボテンが育つっていう意味で、まあ山地獄ってことですかね、ここも温かい、うん、ここ自体がね、温かいです、はい、ではこんな感じで花壇がね、どこが地獄やって話じゃないか、若干天国ですね、これね、もはやもはや若干天国ですね、これ。なんかいます、これね、動物たちがいるということで、さあ、地獄っていうぐらいですからね、やっぱりね、いました、地獄の猛者が、はい、こいつらです、ドフラミンゴ、ドフラミンゴが水飲みます、ドフラミンゴ、ほら、いや、いいよ、いいでしょ、餌あげるん、じゃあまた後で